ハムスターを飼育していると誰もが訪れる2年問題。どうも皆さんこんにちは、ハヤトのハムスター実況です。今日はですね、久しぶりにこの長毛セーブルハムスターのパステルちゃんをちょっとねやっていこうと思います。まあ、2年問題と言いますと、まあ、ハムスターの寿命がですね、やっぱり長くて3年なんで、2年を過ぎてあたりから弱ってくるよねっていうお話ですね。まあ、最近ですね、ちょっと体重を測ったんですよ、この子の。まあ、そしたらですね、だいたい希望としては 120g ぐらい欲しいんですけど、まあ、なんとね 90g 弱しかなかったんですよね。もともとそんなに大柄な子ではなかったし、そんなに食べる子でもなかったんで、まあまあある程度はなとは思ったんですけど、思ったより軽くなっていてびっくりしました。まだ年齢で言うと1歳半で、まあ、2年問題というにはちょっと早いかなと思うんですけど、ご覧いただいている通り、この子ちょっとなんというか足元が不自由で、なんかちょっと変な、なんだろう、障害を抱えてるんですよね。以前病院にも行ったことがあったんですが、なかなか原因が分からず、まあ様子を見ましょうってことで今日に至っています。前まではね、水槽で飼っていてホイールとかも置いてたんだけど、ちょっとすっ転ぶことが多くなったんで危ないなと思って、ちっちゃめのケージに移しました。まあこれで様子を見てるんですね。まあ、しかしながら長毛ハムスターってさ、なんかふわっとしてるからよくわかんないけど、実は結構体重が見た目よりも軽いってことありますよね。はい、そんなわけでですね、年を取ったハムスターにはこういうのあげるといいよってことで皆様に教えていただきました。はい、こちらね、プロテインエナジーバイトっていう、まあまあ商品名はこれなんだけど、こういった栄養剤、こちらを今日は奮発して買ってきましたね。これ 30g で1000円ぐらいですね。うん、効果に期待しましょう。これを与えていきます。まあ、裏を見てみるとざっとこんなこと書かれてるんですけど、もう字がちっちゃくてよくわかんないね。まあ、ざっくり言うとですね、ビタミンとかコラーゲンが入ってますってことです。1日約 1g までを目安に食べさせてください。それ以上与えるとお腹が緩くなることがありますってね、さらっとハムちゃんにとって怖いこと書いてありますね。そして中を開けていきましょう。こういうの開けるの楽しいよね。はい、じゃん。あれ、ちょっと待った、これ何も入ってねえじゃん。あれ、入ってないじゃん何も。じゃあね、早速見ていきましょう。まあ、こんな感じのチューブが入ってるんですね。人間の普通のさ、薬と同じような感じです。変なとこに置いておいて間違ってね、自分でなんかこう手に塗っちゃったりとかしそうだね。パステルも早速興味を示してくれてます。僕の指からは全力で逃げるくせにこれには興味示すんかいってことで、ちょっと期待大です。じゃあね、開けていきましょう。まあ、こういうのね、ちょっとプチッと開ける音がねすごくいいんですよね。じゃあ聞いて。皆さん様々な揚げ方をしていますが、結構ね、見るのがスプーンで揚げてる人多いですよね。うちそんな洒落たもんないんで割り箸で揚げます。なかなか押しても出てきませんが、まあ、こうグッと押すとですね、黄色いなんかこう蓄膿症になった時の鼻水みたいなやつが出てきますね。これを与えていきます。喜んで食べてくれるといいんですけど、どうでしょうか。さあ、パステルちゃんどうぞ。なんだかとても警戒していますね。そりゃこれを食べたら死ぬかもしんないんだから、初めて見るものに対してはやっぱ警戒しますよね。全然食いついてくれません。なんだろう、別に全然匂いがするわけではないけど、ハムちゃんにとってはちょっと苦手な匂いが含まれてるのかもしれませんね。よくわかんないけど、食べてくんないんだったら大好物と一緒に与えるのがいいってのはもう当然ですよね。あくまでそしてこれは栄養食品というか栄養補助食品なので、あくまで普通の食事がやっぱメインとしてねあります。さあ、これならね、きっと食いついてくれるんじゃないでしょうか。高野豆腐ですね。さあどうぞ。お、先ほどよりもなんか興味を示している感じではありますが、ダメかな。まあ、そもそもさ、そんなにお腹空いてねんじゃねえか説ってのもありますけどね。まあ、このようにちょっとすぐコロンとなっちゃうんでね、こういうの食べてちょっとでも元気に健康に長生きしてもらいたいなと思うんですけど、なかなか食べてくれまへん。もしですね、この動画をご覧になってくださっている方の中で、同じようにこういった、まあ、なんつうのかな、栄養補助食品とか薬とかをハムちゃんにね、あげたことある人、どんな工夫をしたか、よかったら教えてください。私、非常に気になります。どうしたらいいんでしょうか。
あと考えてるのはペット用ミルクとかに混ぜるのもいいのかな。まあ今でもちょっとね切らしちゃってるんで、それも用意しようかなと思います。おい、まあ、そんなとこに登って危ないぜ。ほらこんな風にね、まあ、普通のハムちゃんみたいにひょっとなかなかね降りれないんだよね。あと僕の指をすごく嫌うんですよね。別に意地悪したわけじゃないんですけど、匂いを嗅ぐとすごく嫌な顔をするんです。悲しいな。さあ、お、いった。ちょっとね割り箸にねねっとりつけて、もうあえてこの顔の近くまで持っていきました。そうしたらこうなんか割り箸をねこう噛みながらなんかこう、あ、いきましたね。結構あの口の中に運んでくれました。すげえな、なやこれなやこれって感じで食べておりますけど、まあ口の中に入れるというのはちょっと成功ですね。まあただですね、この子今多分ねいきなりこの自分のエリアに割り箸が入ってきて激おこぷんぷん丸になっちゃって、割り箸を攻撃してるんじゃないかなという感じもいたします。あまりねこれをやるとストレスになっちゃうから、ちょっとあれかな、やっぱり食べ物に混ぜてあげる方がいいのかなって気しますね。あとまあめっちゃ割り箸ね、これ音聞いてもらえるとわかるんですけど、噛んでますね。割り箸に付着してはそのまま一緒に食べちゃったらそれもまあ良くないだろうし、まあただ今日はねちょっとあの味だけ、味を覚えてもらうことだけしてもらえれば、結構なんで。まあ見てください、このね一生懸命噛みついている様を。これはこのエナジーなんちゃらを食べているのか、ただ割り箸を噛んでいるだけなのか。まあただですね、こんな年をいった感じの弱々しいハムちゃんでも割り箸の先端に歯の力というのは持っていて感じられます。なんだかんだ言いながら普通に長生きすんじゃねえかなっていう気になってきましたね。まあ次回はねもうちょっとこういい揚げ方考えて安全にね揚げられるようにしたいと思います。見てください、結構硬い割り箸がねこのざまです。なかなかね僕からこのパステルちゃんへの愛っていうのは一方通行で、ちょっとやっぱびっくりしてるというか怖がってますね。まあこれも個性だから仕方ないね。このことは程よい距離で遊んでいきましょう。それでもってこの彼女が食べなかったお豆腐ですが、これはですね我が家の一番食いしん坊のハムちゃん、もうかなり久しぶりの登場になるんですけど、このおぼろちゃんというねハムちゃんにあげました。この子はいいですね、食べてくれますね、まあ、食べてくれますねっていうかエナジーバイトじゃなくて普通に高野豆腐食べてるだけだと思うんですけど、でもこうやってあげればねみんな食べてくれるんだなってことが分かりました。しかしこの久しぶりに登場したおぼろちゃん、何ヶ月ぶりですかね、一応ねちゃんと元気に暮らしておりました。この子はもうそうだな、年齢的にはパステルちゃんと同じぐらいなんで1歳半ぐらいかな。なんでまあちょっとね出産は経験しないままになっちゃうかもしんないんだけど、まあ、その分ねこの子に愛情ね注いでおりますということでね今日は最後までご覧いただきましてありがとうございました。皆さんもねなんか健康にこれいいよってなったらね書き込んでいただけると嬉しいです。それでは皆さんどうもごきげんよう。